さ、ここに詰まっちゃって取れないんですよ。これどうしたらいいですかね。はい、こんな感じ。ちょっと後で何とかします。
ケー。で今度は後ろ。普通車があれだね、普通車のタイヤ交換ちょっといい。
てかさ、タイヤ交換してさ、急に雪降ったらもう終わりじゃん。思ったけど。
よーし、終わり。うわ。よし、完了。終わった。ビールカップ閉めました。でもね、右前のタイヤのホイールキャップなぜか割れてる。ここ何したんだろう。ここ割れてる。なんだろう。あとはシグテに敷きますか。タイヤ交換終わり。タイヤ交換終わったよ。ちょっとバイバイ。